私のコスメは実はね、このラクシーナのキッチンの全面収納、ここに全部入ってます。はい、このね、上がスキンケアで、でこの下がコスメになってます。はい、我が家のコスメ、これとこれ、これがね、私の全部のコスメです。コスメはこの2つに入るだけって決めて、ちょこちょこ整理しながら1年間過ごすんですけれど、ちょっとね、今回ね、年末でちょうどなんかぐちゃぐちゃって溜まりすぎたので、まあ断捨離もね、こう捨て活もしながら、ちょっとベストコスメについて語れたらいいなと思って動画回してます。なのでゆるい動画になってますが、最後まで見てもらえると嬉しいです。まず最初にカテゴリー別に分けていこうかな。まずね、ブラシで、ブラシはね、先月断捨離したばかりなので、全部スペーとね、ベアミネラルだったり、ローラメルシエが一番好きで持ってるかな。あとマック、結構ね、ブラシは乗り方とかすごい綺麗だから、ちょっといいものが多いです。あとどうしようかな、リップ、でもリップは結構な悩みそうだな。とりあえず仕分けしていこう。日焼け止めと化粧下地はこの辺に置こうかな。下地は全部使ってるな。コンシーラー、もう口何個あんのってぐらいリップあるな。好きなんだよね、集めちゃうよね。取り外して、このね、無印の手で持ってるボックスはめちゃくちゃ頑丈で、本当に大好き。ラクシーナって奥行きなくてすごい収納しづらいんだけど、これぴったり入るんでめっちゃいいんですよ。やっぱりね、年末に掃除しとくとすごくいいよね。じゃあ先に一つ残してメイクする順でいこうかな。じゃあ日焼け止めとかベースから、アオハルクリニックの日焼け止めはめちゃくちゃいいんですよ。これ日焼け止めはね、もう冬でもずっとつけたいのでキープです。このメディアリュックスはちょっと私にはね、色が白かったんだよな。でもまだ新しいので姉ちゃんが友達にあげよう。ミュアイスの UV ツヤピタプライマー、これ SPF50 プラス PA4 プラスで、お値段安いんですけど、すごいね、トーンアップするんですよね。だから私結構首とかの顔色がちょっと合わない時とかにこのミュアイス使ってるので、これはキープします。で、マックの下地も好きだから使うでしょ。エスティローダのこれもね、いいんですよね。これもいいから残す。あとこれね、この毛穴をカバーするやつ、これはちょっと取っとこう。ビセのね、最近出たコントロールカラー、これ02と10番私気に入ってるので、これは取っときます。これはね、テクスチャーがクリームとリキッドの中間ぐらいの感じで、かなりカバーされて使いやすいので、これはキープします。これもね、結局好きなんだよな。暗い色がね、これはね、あって、暗いところ用で出ます。キャンメイクのね、これはね、このビセのが買えなくて買ってこれ使ってたんだけど、もうこれはね、結構前に買ったものだから、ちょっと消費期限過ぎてる気がするから、これは捨てます。ビセのコンシーラーは結構気に入るので、これは取っとく。これもクマ消し用、あゆやま用のコンシーラー、これもね、ちょこちょこ使うんだよな。これも取っときます。これはね、使ってないな、ちょっと白いんだよな。これはちょっと姉にあげます。これはね、もう私の鼻筋を作るのにツナアディクションはステイ。もうこれはベスコスに入れてもいいぐらい、もうこれないとちょっと生きていけない。最近これゲットしたんですけど、このウォンジョンヨの日焼け止めのコントロールカラーのこのクッション、めっちゃいい。下地とかクリームがこってりしすぎると、クッションファンでのせた時にカスみたいなのが出てくるんだけど、これはならないからすっごくいい。なのでこれは取っときます。っていうか、むしろめちゃ愛用。あとこのね、アンドビーのこのね、ファンシーラー、ちょっと濃いめのオレンジ系のファンシーラーがクマにすごいよくて、
ってお気に入りです。これはもう絶対取っとく。あとはこれ、MAC のねファンデーション、ちょっと今黒いかな、うん、肌色合ってないし、もう多分2年以上経ってるからこれは捨てます。コスメキッチンで売ってるナチュラグラッセのメイクアップクリーム、これはねすごい薄付きでね、すごくナチュラルに仕上がるので取っておきます。クッションファンデ、これはねもうね実は使い切っちゃってる。でもちょっとリフィル変えたら買って使いたいなと思って取ってて取っときます。ケースで、次はプロテーラーのクッションファンデ、これね最近韓国コスメ購入品でご紹介したんですけど、最初はカスみたいなのがもろもろ出るかもと思って気に入ってなかったんですけど、今日ね使ったらね結構ね調子いい塗り方を最近覚えた、いい感じに仕上がってるのでこれはキープです。このビセのグローバームファンデーションずっと使ってなかったけど取っといてたからもう割れちゃってるしないからこれは捨てます。でも冬になるとちょっとねリキッドが欲しくなるんだよね。今リキッド皆さん何がおすすめとかありますか？あったらコメントで欲しいな。基本的に私スーパー乾燥肌なので乾燥に強くって、あと肌色の暗いトーンがあるやつぜひ教えてください。ココナは今ほんと最小限しかない、ナチュラグラッセのやつとアディクションどっちも使ってるのでこれはキープです。で、あともう一個あったな、ニュアイスのヨレンパウダーツヤカバー、これねお外に行くときにこの小さいサイズ使いやすいから使ってて、これも取っておきます。次は眉毛か、これはねいつも使ってるビセのこれノーズシャドウ今日もやってるけど、これはめっちゃ使ってるから取っときます。メディアリュクスのこの眉毛のやつもちょこちょここのパウダー使ってるので取っときます。このボビーブラウンの眉マスカラ、あ、これ持ってたの忘れてたな、何かがあって使ってないのかな。そっか、このブラシが私の眉毛だとしっかり色づかないんだな、なのでこれはちょっと姉にあげます。これはめっちゃ使ってる、このねビセのチップと太い硬いペンシルが一体型になったやつ、これね結構買いやすくって使ってるのでこれは取っておきます。ケイトのアイブロウペンシル、これはねすごい細くてほんとちょっと書き足したい時にこれ使えるからこれは取っときます。今一番使ってる眉マスカラはもうこのフジコ、すっごい色つくし、これ最初から斜めになっててめちゃめちゃ眉毛のこれすっごい塗りやすくてめっちゃいい、小回り効いて、なのでこれは取っときますね。あとはアイムミミのシェーディング、これのブラウンのシェーディングはめちゃくちゃ色やりやすいし伸ばしやすいし馴染みやすいし安い、なのでこれは使うしベスコスに入れたいです。これはね多分すごい色が明るくて今の私には合わないし、もう結構前に買ったやつだからこれは捨てます。アイシャドウコーナーいっていこう。ビセのニュアンスデュイクリエイターの DE1 カームベージュ、これはよく使うので置いときます。このね04番のイノセントオレンジも気に入ってるからですよね。これは両方とも安くて結構可愛いから使ってます。つないでるね、私ね何年前ぐらいからかな、2年前ぐらいからかな、濃いブラウンよりも明るいこうベージュとかで血色がね少しでも良くなって明るくなるようなアイシャドウを使うようになってベージュが好きになりました。このスナイデルのももう底見えするぐらい使ったから、これもねベスコスですね私の中で。ただスナイデルのアイシャドウはすっごく色好きなんですけどちょっとこの後飛び激しいかな、でもこれは大好きだから取っとく。あとはもうこれはねめっちゃ好き、安くて可愛いのに超いい、アイムミミのマルチキューブ、これ韓国コスメなんですけど02のハローピーチは目元がくすんでる人におすすめで、03のベークドジンジャー、これはねベージュ系のニュートラルなメイクしたい時にはこっちがおすすめです。どっちもめっちゃ底見えしてるなー、なのでちょっと03のベークドジンジャーは捨活してこっちは取っときます。これねアイシャドウとチークが一体化してるから本当にこのねアイシャドウとチーク一気に持っていけるから旅行の時とか里帰りする時とかめっちゃ便利です。でこれねピンクも持ってるんだけどこれはね私あんま使わないのでメイクにあげようかな。
結構ブリリアージュのアイシャドウも好きで、どれもねすごい使いやすい色なんだけど、結局私はでもこれがすごい好きだな、 F04 ビクトリア。なのでこれだけ取っといて、この2つはほぼ使ってないから誰かにあげます。これも好きだったな、ホリカホリカのベージュのアイシャドウバターブレッド、これもう廃盤なのかな、もうねニュートラルな全てのベージュ入ってますねっていうやつ、これでも使ってるんだよな、たまにギリギリ。仕分け終わりました。はーい、こんな感じで見て1個開いたのだからね、またコスメ変える。これが残しておくコスメたちで、これがねあげるコスメで、この辺はもう使用期限がとっくに過ぎちゃってるもの、だいぶ使って液が固くなってたりとか色が合わなかったりするもの、この辺は全部ちょっと捨てていこうと思います。なんかね、これを今やりながら見てたんだけど、コスメの使用期限ってめっちゃ少ないの。マスカラ、リキッドライナーが3ヶ月で、スキンケア、リップ、ファンデーションが半年以内。アイライナー、アイシャドウ、クレンジングは1年で、チークは開封後2年だって。使用期限めっちゃ短いので、もう何年もこのコスメ使ってるよっていうのが結構みんなあると思うんだけど、顔にねのせるものだから汚いとね肌荒れの原因とかにもなっちゃうので、ぜひね見返して、あまりにもお気に入りで古いものは同じもの買い直したりして捨て活してみてください。2023年、私水野優香が選ぶマイベストコスメ神セブンはこちらです。ついでに殿堂入りでないと困ってしまう3つのコスメも入れました。中身の入っているコスメは正しく捨てて大事にコスメを使いましょう。じゃあバイバーイ。